本日は超熱狂ナイトフェス2025の必須アイテム音響連動型ペンライトについて調べてみました。2024年に話題を呼んだ超熱狂ナイトフェスがこの夏パワーアップして帰ってきます。今年は音に反応する音響連動ペンライトでスタンド全体が光と音の一体感に包まれる新体験が登場。早速試してみました。仕組みですが、スタジアムで使用する音源に、ペンライトを制御する暗号化したデータを埋め込んだ、特殊な音を埋め込んでいます。しかし音は人間の耳には聞こえないので、演出を邪魔することなく、ペンライトを連動させることができます。音響連動ペンライトを買って、超熱狂ナイトフェスを楽しみましょう。